TV サイド A。 さて始まりましたぐすま TV サイド A ですが、うん、久々に3人ともこの大きい状態で、久々。そうだよ、まあ、さてね、今回我々が大きくなって登場したのには理由があるんですよ、はい、そうだよ。後ほど登場してくださる上坂すみれさんのおもてなしパーティーをしようじゃないかと。パーティーね。そう、それにね、ゆうちゃん の、 あのご褒美も。あ、そうだよ、そうだ、残ってますから。そうなんですよ、そうなんですよ。それをね、持ち越してますからね、はい、はい、じゃあね、早速上坂さんもお腹を空かせていると思うので、始めていきましょう。ぐすま TV サイド A。 それでは早速スマイルセッション。改めまして芹澤優です。改めまして伊藤美久です。改めまして鈴木みなりです。はい、そして今回のゲストの、はい、上坂すみれです。よろしくお願いします。お願いします。嬉しい。いたんだ、みんないましたいましたよ。どこにいたんですか。 あっちの方に確かに遠くから遠くから託してまして、やっとみんな同じ画面に。ありがとうございます。ですか、この生身放送は。そうなんですよ。こんないいのに、こんないいのに、こんなこんな綺麗な 絵あります。すごい可愛い。いやいや、もう代わり番号でネンドロイドが、ね、3人集まったのはね、上坂さんおもてなししようという、うん、ありがたい、ことですから。いいですか。もうね、この前回の2回で上坂さんのことたくさん学んだと思うので、まずは私たち3人が上坂さんが好きそうなお菓子を、それぞれ選んでおもてなししていきたいと思います。やった。そうだね、そうだよね、もうすんごい並んでるんですよ、そうなんですよ、ね、いっぱいお菓子があります。お店かな、ちょっとしたね、すごいお菓子屋さんですよ。スミルさん、ちょっとドキッとするものいます。います。もうなんかね、もうなんか一番好きなやつあった。じゃあ、ありますか。一番好きなやつあった。はい、いや、じゃあね、私たち3人がね、順番にパーティーセットをプレゼンしますので、上坂さん、その中で一番美味しさが伝わった人を選んで食べていただきます。わかりました。伝えなきゃいけないんだ。じゃあ早速、パーティーの準備をやっていきましょう。よろしくお願いします。ぐすま、それでは準備も整いましたので、それぞれ食レポを行って上坂さんに選んでいただきましょう。はい、早速まずはミックプレゼンスタート。はい、私が選んだのはこんな感じ。あ、ちょっと全然見えないですね。こんな感じになっております。名付けて、食感を楽しめる夢かわいいロリータにあっちゃんセットです。なので、かわいい色味のものとか、こうマフィンとか映えるものを多めにやってみました。で、こうグミとクッキーでしょ、あと茎わかめも入ってて、こう食感も急に和だね。やっぱ食感をこう楽しんでいただきたいなっていうことで、じゃあちょっと私、ご時世なんで、私が選んで私が食べます。はい、なんかこのボウルに入った、はい、エサ味が強い。エサ味が強い。ポイル、ゼリーなんですけど、これじゃあ1個食べます、はい、いただきます。もうこれはもう歯ごたえ抜群です。そうですね、ポイフルは歯ごたえ抜群です。フルーツの味がもうプンプン鼻から抜けていく感じで、もう爽やかな気持ちになります。で、多分この酸っぱさみたいなのと、この甘いやつがとっても合うと思うんですよ、この顔がいろいろ違うパンダ、もうじゃあちょっと食べます。もう音が聞こえますか。うん、聞こえちゃう。食感を楽しみましょう。はい、なるほどね、先生。はい、食感ね。で、やっぱりこれもすごい甘くて、こうさっきのと違うのが楽しめるので、これはもう永遠とこれのループだと思います。
そこにあの茎わかめがいいアクセントになるんで、甘いしょっぱいですね。甘いしょっぱい甘いしょっぱいでも永遠と食べていけると思います。以上です。あ、嘘これはこれの説明ってない。これはあのアップルティーをご用意しました。おしゃれ。はい、やっぱりね、夢かわいいなので普通じゃない、ちょっと一癖あるような、あの一癖一癖ある一アレンジ加えてある紅茶をご用意いたしました。以上です。はい、ということで上坂さんどうでしたか、あのミックの食レポ。ミックさんの食レポすごい斬新ですね。お菓子食べて甘いっていう人初めて見た。確かに甘い、そりゃそうだ。語彙力がちょっと低下してまして、すごい、なんかこうやっぱでも食感シリーズっていうことで、はい、で私的にはあの、はい、もうなんだろう、信仰してるお菓子があって、うん、信じてるお菓子があって、キノコの山とポイフルを心から愛してるんですよ。メニュー的には超最高。うわいいぞ、高得点だ。本当に私はもうキノコ派過激派なんで、はい、あのもうタケノコはちょっともうなんか、私もキノコ派なんですよ。おー、どうしでしたか。そうなんです、もうミック優勝。ちょっと待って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 、食レポは忘れてください。よかったことに。でもね、なのでチョイスはもう最高で、ミックさんのこのなんか普段あんまお菓子食べなさそうな人のコメントも良かったです。すごくバレてるバレてる、良かったです。なので、はい、すごいいい感じでした、はい、ということでね、チョイスはうちらじゃもう無理ですけど、言葉でね、食レポでなんとかしていきましょうか。楽しみにしてます、うん、ということで、じゃあ続いてはゆうちゃん、はい、いきましょうか。お願いします。いきます。ぐっすま。はい、ということで続いてゆうちゃんの準備ができたようで、なんかもうね、はい、これで見るからもう危ない感じがしますが、すごい進めるを感じますね。みんなの感じてますか。はい、いい香り。ではじゃあ早速いきましょうか。はい、準備はいいですか。はい、プレゼンスタート。はい、題しまして、スミペさんポテチをお食べくださいセットです。あ、ポテチが主役。そうなんです。なんか前回のクイズでなんかポテチは食べたいけど食べれないみたいなこと言ってらっしゃったの です、ね、やっぱりもしかしたらやっぱ外に出られる方なのでダイエットとかしてらっしゃるのかなと思って、ポテチと他はもう完全低カロリーなもので、あ、まあ、ほぼちょっとおせんべいちょっとあるんですけど、おせんべいはそうカロリーになったんですね。そうです、お得意セットかな。そうです、男らしい、すごいな。低カロリーを集めました。下から生えてるよ。そうなんですよ、もうとにかく下はイカ。イカすごい。イカなんか全然カロリーないですよ。おいた、噛めば噛むほど旨味がすごいです。もうちょっとこれでいいんですけど、うん、あとこっちはやりソフトイカ。あ、ソフトな方まで。ソフトな方まで。うん、すごいいい香りが。すごい口の中すごいいい香りだな、ゆうちゃんの。すごい、うん、でもね、うん、簡単に飲み込めないの。そうだね、よく噛むやつだから。うん、最初にポテチ食べた方がよかったですね。うん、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 でも噛めば噛むほどやっぱ卵白が満たされるのでそれもいいかなと。でこう気にしたのはポテチなんですけど、うんうん、上にエビを乗せることで、まあ、下のイカとの統一感。エビが入ったの。そういうことか。海鮮統一です。海の幸が。そうなんですよ。なるほど。ポテチは全然エビ味じゃないんですけど。でポテチもお上品。お上品。お上品ね。うん、おいしいでーす。とってもパリパリ。このポテチ、うん、多分すごいあの食感が、あのバリバリ系のポテチです。バリバリ系の、バリバリ系の、すごいおいしいです。うん、これを食べてもスンペさんはずっとお綺麗なままでいられます。どんなお時間にでもどうぞ。うわー、これは魅力的ですね。このなんかやっぱ低カロリーなものがね組み合わさってるから、こう普段我慢してる圧がすげえ。心の圧すごいけど見てる目を。けどなんか盛り付けがこう三段構えになって、そうなんで、それがすごいなんかおしゃれで、あら、嬉しい。そうなんですよ、なんかティー
なんかアフタヌーンティーのようなおしゃれなですね。お上品な確かに。本当ですか？あの、なんだろう、乗ってるものはちょっとだいぶ触手はみ出てますね。触手高くも触手がバー出てますけど、はい、だけど、こう、なんだろう、酒飲みにはとってもありがたい銭湯だと思います。パッて見ただけならこれは日本酒に見えますか？そうですね。それは何ですか？水です。酒飲みは大事なんですね、水ね。なるほど。すごい、こうな、私の生活スタイルにとても合った銭湯。あ、生活スタイル、嬉しい。はい。これは内容的には非常にですね、魅力的な。よかったよかった。はい。お腹すくね。ちょっと確信しました。あ、あ、じゃあゆーちゃんが1位かな。でも私も負けませんよ。そうそう、次はみのりんごの番だから頑張りたいと思います、うん、ということで私も行ってきます。ぐっすま、それじゃあ準備はよろしいでしょうか？はい、では、プレゼンスタート。はい、私が、ね、ご用意しましたこちら、はい、テーマはですね、今日ぐらいいいじゃないやってみろこの野郎あれ、かぶってない？あれ、ポテチかぶり、あの、そうなんです、かぶりました、かぶりましたが、私の方がこうポテトのポテトチップスの主張が強めで、うんうん、あの例えばあのお菓子パーティーっていうよりかはもう一人で帰ってきて仕事で例えば嫌なことがあった時に飲んで忘れてしまおう、今日ぐらいはいいだろうって時にこうポテチを3種類用意して、3種類入ってんだ。そうなんですよ、もうね、カロリーの暴力、暴力ですね、罪悪感いっぱいだけど、その罪悪感が逆にこう気持ちいいみたいな、あ、そう、嫌な日はね、ね、いただきますね、はい、これはノーマルのポテチです、はい、でもちょっと高いやつ、確かに分厚いやつだ、うん、うん、あ、違う、ノーマルじゃなかった違う、ノーマルじゃなくて違うんかいバターの香りが、バター系の、ま、ここで、本当はお酒がいいんですけど、うん、まあ、飲めない時はサイダーで飲んで、おいしいってなって、あ、幸せだなって、これでも十分だけど、でもこっちも食べちゃうって言って、それは分かんないの、分かんなくなっちゃった、多分酸っぱいやつなんですけど、あの混ざるとこう新感覚な味になりますね。そうか、そうだよね。バターがまだ残ってるもんね、口の中に。ね、そうですよね。まあ、でもそれも楽しいじゃないですか。口の中でこう混ぜるという罪悪感。なるほどね。食べます、うん。最後のそれはなんだろうな。それは？それは？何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 ？普通の。あ、それじゃノーマルだった。多分。多分、うん、ね、美味しい、美味しい、美味しい、でこれ全部食べて、あ、やっちまったなって思った後に、うん、覗いてくるのがこのチョコの数々、うん、チョコいっぱいだ、このポテチの下にお菓子がね、さらにあるんですよ、そうなんですよ、なんかしょっぱいもの食べたら今度は甘いもの食べたくなっちゃうなってなって、うんうん、でここに大量のチョコがあるわけです。1個ずつ1個ずつ食べればなんか大きいものをドーンって食べるよりも罪悪感が軽減され、でも最後に残った、これは映えこれ映えだったんだ、ね、どうだったんだ、なんかこうドンって置かれてるなって思ったけど、あの上坂さんのこうイメージっていうのがこうなんでしょうね、こうサブカルな感じで、私のこうサブカルイコールこうキャラメルそうなのか、そうなんですよ、ね、確かに言われてみればなんかこれ、はい、パチンコでもらったお菓子だなって感じがします。だからあの罪悪感でこう仕事を発散した後に最後にこのキャラメルを見ることによって、明日からもう私頑張ろうとこう仕事の気持ちに戻っていくっていう、こう起承転結が、このストーリーが、はい、ストーリーがあるんですね、はい、そうです、なるほど、はい、以上です、はい、なるほどね、はい、ストーリー展開のある、うん、ある物語性のあるプレートでした、うん、ありがとうございます。すみぺさんどうでした？いや全然3人ともなんか、うん、確かにお菓子めちゃめちゃね種類もあったんですけど、うん、いやまさかポテチかぶりがするとは思わなかったんですけど全員コンセプトが違って、あのミクさんはなんだろう、はい、やっぱスイーツ攻めな感じで、はい、でこうゆうさんは結構なんだろう男気セットで、みのりさんはなんかこうパチンコセットなんかこうもらえるやつ、そうですね、このガッサーってこう裸のポテトチップスに小倉庫のチョコレートが一緒に入ってるあたりが
すごいちょっとカオスを感じる性格がそれぞれで性格が出るんだ、面白いなって思いました。なるほど、はい、しかし1位をね決めていかなければならないので、うんうん、はい、どうですか今決まってますか。決まってます。おお、ではすみべさん1位の発表お願いします。優勝はミクさんです。なんかもうキノコ最高ですよね。いやなんか私の好きななんかずっと食べてたお菓子が2品も入ってると抗えなくて、そうだ、他の2人もコンセプト的には最高でしたし、ポテチはもう今日めちゃめちゃ食べたくなりました、うん、もう今日ぐらいいいかなっつって多分これ終わったらポテチ食べちゃいますけど、うん、でもそう私はですねミックさんのやったー、ミクの奇跡知ってたわけじゃないでしょ。知ってたよ。え、あれ、え、嘘です。知ってたね。リサーチ力驚いちゃったよ。嘘です。何のですか。ちょっとカッコつけたくて。ごめんなさい。逆に完全に選んだ方がすごいと思いますね。腹回っちゃったよ。そうか、そう、ちょっとそうですね。はい、いやでも皆さんなんかもてなしてくれてありがとうございます。嬉しいです。ということでね、この後は上坂さんにもね、食べていただきたいと思います。はい、以上、スマイルセッションでした。ぐっすま。さて、そろそろお別れのお時間です。はい、では早速、上坂さん、いただいちゃってください。いや、私気づいたんですけど、はい、ニックさんがね、うん、入れてくれたポイフル、はい、激レアのハートのポイフル入ってたんですよ。本当にすごい。え、激レア。持ってるな。嬉しい。はい、よかった。それを私の選んだハート。あ、嬉しい。サチ。あ、サチ。サチ。嬉しい。こんな奇跡がいろいろ重なるだなんて。いや、幸せになりました。嬉しいです。いや、ありがとうございます。キノコね。キノコ。あ、過激派ですね。キノコが最高です。他の宗派は認められません。過激派だな。新香の味する。素晴らしい。いちご味ですね。信じるものは救われますよ。美味しいんだよなキノコが。ありがとうございます。幸せ。ミックすごかったわ。これはもう完全に私の勝ちでしたね。2個だからね。2個も入っちゃってるからさ。ところでね、ちょっと放送日的にはだいぶ前になるんですけど、うん、みのりさん、はい、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。びっくり。お、ということでここでケーキが、ええ、ありがとうございます。そんな上坂さんがゲストの方に祝っていただけるなんて。おめでとうございます。ありがとうございます。ハピバースデー。そう、23歳になりました。いっぱいありますよ、カメラ。ありがとうございます。え、え、え、いただきます。いいよ、食べてよ、食べてよ。ちょうどあのポテチ食べたら甘いもの食べたくなっちゃいました。せっかくだから食レポも。そうだ、さっきとね、やっぱちょっと見てください、このふわふわなスポンジ。見るだけでわかりますね。いちごがいっぱい。素晴らしい。なんかこう丸い部分をこう切った。丸い丸いワンホールの丸みがこう感じられる、うん、いただきたいと思います。あ、はい、いただきます。わ、美味しそう。うん、うん、うん、生クリームの奥ゆかしい感じ、感じ、感じ、奥ゆかしい感じ。そうですね、あの牧場を感じられます。クリームからミルクの牛さんの、牛さんの、牛さんがこう絞って現れた感じがすごく伝わりますね。ありがとうございました。おめでとうございます。ありがとうございます。23歳。今年の抱負とかはありますか。抱負、そうですね、ずっとスマイルで頑張りたいと思います。さすが、いい笑顔で、はい、1年過ごしてください。ありがとうございます。おめでとう、おめでとう。あと一個忘れかけてたけど、ゆうちゃんご褒美。そうだ、ね、そうだ。いや、ずっと考えてたんですよ、うん、はい、どうしようかなって。実は私、すみべさんの
ことが好きでインスタを勝手にフォローしてるんですよ、ずっと勝手にありがとうございます。そうだったんですね。世界に一つだけのすみてさんの写真とかもらっていいですか？それはマイ携帯。マイ携帯、あ、もういつも使ってるやつです。マイ携帯、いいですか？何でも言うこと聞くって約束したんで、もう何でも、もうダメですよ、全然あげたりしますよ、あのツイッターとかにあげたりします。自分だけで楽しむ。 SNS にはあげませんが。服は着てていいですか？大丈夫。いやダメですよ。いやいいですか？ダメだよ。嘘ね、もうそのままを。え、もうこれはじゃあ今ですか？いいんですか？え、ちょっとじゃあ私のお気に入りの、あ、ちょっと移動しますね。じゃあ、あ、そうだって、大丈夫、はい、私お手数はお願いします。2人だけの空間、そうね、ちょっと避けていただいて、ディレクションお願いします。どんな、じゃあちょっと、でも今ワンピが可愛いので、やっぱ上半身ぐらいで、うん、でもポーズは本人が一番いつもよく分かってらっしゃる。ニヤニヤしすぎですよ、ゆうちゃんが。いいですね、ありがとうございます。では、うん、いきます。決めちゃって、はい、チーズ。あ、手がブレてる。そんな自分でしょ。手がブレてる。緊張してる。緊張してる。すいません、いきます。あ、嬉しい、ちょっと斜め上、ありがとうございます。はい、チーズ。あ、ちょっとこれ、どこにも本当に載せない自分の宝物になるんですけど、大丈夫ですか？あ、すごい、こんな手どよめき。うわー、バジで撮ってる。もう私たちにも見せてくれないんだ。じゃあ、もうダメなの？おー、恥ずかしい。なこんなことあります？なかなか素晴らしいご褒美いただいたんじゃないの？ちょっとどこにも絶対誰にも見せませんからね。自分だけの自分だけの野球な独占よ。その人が意外とね、ネットの海にばらまいたりする。気をつけてくださいね。危ない。気をつけてくださいね。ダメですよ、みんなもやっちゃう。そうですね、いやー、ありがとうございます。ありがとうございます。みんなハッピーだね。みんなハッピーになりました。よかったです。ありがとうございます、上坂さん。どういたしまして、最後に上坂さん、何か告知はあったりしますか？そうですね、オフィシャルツイッターと公式インスタグラムがありますので、ぜひぜひフォローとかしてもらえると嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。ということで、上坂さん、3週にわたってどうもありがとうございました。ありがとうございました。ということで、今回のグスマ TV はおしまいです。今日楽しかったなと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。